だって今1億1000万で10位なんで、うん、あ、10位あ、でもナンバーワンバグってますね。そうだね、今まさき確か4億せーの、ホスケです。今日は、はい、あの冬月グループ今すごいじゃないですか。ですね。ね、もう今年のグループナンバーも、はい、トップ10まで1億もっといってますね。いきますよね。もう今現時点で今撮影してるのも11月ですけど、多分11人とか出てると思ってます、うん、からもう来年どうなんねんっていう。間違いない。めちゃくちゃ今あのレベルが高騰してますね、はい、僕だって今1億1000万で10位なんですよ、うんうん、前はもう1億超えてたらトップ3みたいなね。入ってたよね。っていうか昔の、その 4,5 年ぐらい前の歌舞伎町のグループナンバーって大体どこもそれぐらいのレベルだったもんね。いや、そうっすよね、トップ10入れないかもみたいな、もうすごいことっすよね。間違いない。で、来年じゃあトップ5ぐらい、トップ5誰が来んのかっていう予想をね。来年、来年ですね。非常に面白い。会長を30分待たせてしまって、30分待ちました。はい、一人で寝坊しちゃって。いや、僕もうバースデーこう3日間ぐらい連続でやっててちょっとアイコ吸ってます、すいません。はい、ナンバーワンからいきます。5からいきます。5からいきます。それヤバなんで。じゃあトップ5に、あれにしないじゃん、ちょっと表現変だから。絶対この5人がトップ5に入るだろうっていう5人を言うってことですね。ああ、確かに確かに確かに。いや、もうほんと上位者ってマジでもう拮抗してるんで。そうそう、そんな感じにしましょう。じゃあまず会長の5人目から。5人目、1人ずつ、ね、1人ずつ。じゃあこれはかぶってるかぶってないって言ってもらえれば、じゃあ まずはまあ、まさきが入るんじゃないかな。あ、それはもう僕も入れてました。一緒、はい、まずじゃあ1人目、じゃあ2人とも古谷まさきで。2人目、右京。一緒来るね。来ますね。これは絶対来るよね。この辺ぐらいからちょっと難しくなるんじゃない。あとね、うん、ミカドね。ああ、これも来る。うーん、もう硬いと思います。トップ3まで来ましたね。これ4人目からばらけそうじゃん。ばらけると思います。かなりここら辺から混戦になるよね、多分来年度も。僕言っていいですか。はい。心綺麗。ああ。もう硬い気がしますね。まあいいっすね。うん。今こう上がってってるっていうところを加味すると、湊かなえくん。ああ、いや、あるっすよね。湊かなえくん。なんで4人目僕は湊かなえくんにします。かなえもうなんかどんどんアベレージ上がってますね。はい。5人目いきますか。5人目いきましょう。せーので。ちょ待ってね。あれね、2人のうちどっちかにしようかまだ決めてない。どっちにしようかな。俺も決まってますよ。決めました。せーの、水戸夏。なんでか。いや、夏気違いでしたね。夏気違いだけど、いや、俺も本当にどっちかにしようと思ったね。はいはいはい。どっちかにしようと思ったんだけど、やっぱ来年度ここでトップ5入っていてくれたらグループ的にめちゃくちゃ助かるなと思って。年齢がね。そう甘えても取れるぞって。そう、なんか甘えるじゃん、みんな。確かに。そろそろ年なんで、みんな引退っすかねみたいな。20代中盤とかさ、後半ぐらいの子がさ、それ言ってるとちょっとイラッとしないだって。もうそろそろ限界っすかねみたいな。確かに確かに。いやいや、水戸夏見ろよ。そうそれで終わりますから。そうそしたらもうみんな大体黙るというのが、まあ、フューチングループのあのルールみたいな。アラサーの遺跡も増えそうっすよね。そう、確かに。夢あるな、冬月みたいなね。若干もう40を節目に、来年40になるんですよ。ちょっと引退考えたけど、今の圧でちょっと圧力かけられてやめにくくなりましたね。いや、ここで40の年にグループナンバー5とか入って3億とか上げてたらめちゃくちゃすごくない？だって5以内に入って。いや、もうレジェンドっすよ。レジェンドだよね。40で聞いたことないよね、何億ってなったらもうレジェンドっすよ。レジェンド、ちょっとそれも見たいなと。いや、でもね、ほんとね、5人に絞るのめちゃくちゃ難かった。だってもうみんな1億超えるような人、強い人たちがたくさんいるから、マジで絞るの難しい。でもこの5人、ちょっとまた来年度の今ぐらいにちょっと答え合わせいきたいね。そうっすね。僕、渋夏社長は、うん、来年なんかバグった記録出すような気がするんですよね。いや、あるよ。いや面白くなってくるよね。なんかこう、発言とかさ、発信とか見てても、あの、まさきとかも強いし、強そうだなと思うし、右京とか見ててもなんかもうアベレージ高いことは当たり前に言ってるじゃん。三千円は硬いと思いますよ、あれは。あの辺の目線を持ってる人ってやっぱいないっていうか、歌舞伎町であの辺の発信してる人いないよね。なんか1000万いっときゃいいだろうみたいな感覚の人がまだ多いのかなって。もう冬月で1000万つって なんか何もどやれないですからね、今20何人いますよね、毎月出ちゃうんで。なんでぜひね、地方だったりでくすぶってる方いたら、冬月グループ入ったら多分2倍3倍と売り上げ上げやすい環境なんで、ぜひお待ちしてます。40まで OK です。僕、来年40まで。
だからなんか従業員がその僕1000万売れましたとか言ってきても、うん、なんか昔だったらわすごいじゃんって言ってやれたんですけども、はいはいはい、何を元に褒めたらいいか分かんないよね。今1億じゃないやっぱ、あ1億いったんだみたいな、そこがまあ億は大きい基準ですよね、うん、だから昔の1000万プレイヤーが今の1億みたいな。で今年もうすでに2億オーバーもう3人ぐらい出てるって、ルキョウとレンモとかだよね。2億って本当にすごいことっすからね、うん、まあでもナンバーワンバグってますね。そうだね、今まさき確か4億超えた、4億超えてますよね、4億超えたとかって言ってたんで、冬月ブーム来てますよね。やばい、来てます最近。冬月以外に通ってる姫、どうですか。いや、一回まあ冬月グループは見に来ては見てもらいたい、ね、まあね、でも冬月来てないのにホス狂いって言うなと思いますね。そうそうそうそ う, そ う, そう、本当になんかいろんな有名なホストが多いのはやっぱ冬月グループが一番多いと思うんで、売り上げもね、日本、間違いなく日本一だと今。いや、間違いないですね。だから、まあ、冬月の有名どころのお店を行ってみてから、うん、ホスグルを名乗ってほしいかなと思います。そうですね、みんなの予想も気になるけどね、逆に。じゃあ、半年後ぐらいにまたちょっとやりますか、上半期終わった段階で。上半期終わったぐらいで、というわけで、はい、はい、ホス会でした。